まあ俺めっちゃ言われるんですよ、カン君とかにも。あの、お前彼女かわいそうだろって。あの、お前がって元嫁の曲彼女できたよ歌ってよって、一回彼女出てった時にそれは別れるよみたいな、毎回ライブで今だからってなってさ。でも俺は唯一できるのは自分が、俺はリリックも書けないし全然あれだけど、思ったことをそのまんまみんなに伝えれる才能があって、だから結構彼女と出会って、まあ俺の周りもみんな見たら分かるんだけど、結構俺に言ってきた人もいるし、あの子やめようとか。でもさ、遊び歩く女もさ、何でもそうだけどさ、絶対理由があって。グルルンでも俺は初めて彼女を見た時にその瞳に惚れました。寂しそうな、で俺が本当の愛をあげようと思いました。それでじゃあみんな、あのお母さんもなんかすげえもう因縁つけるけど、彼女に因縁つけるけど、じゃあ今の俺はどうやって伝えるかって言ったら、音楽で彼女を理解求めようと思って作りました。止められないです、お願いします。幸せになったらダメだ、人に心を開くのはダメだ、ここらに傷があるから。そんな俺と君は似てた、気がついたら君に惹かれてた、遊びでも遊ばれてもいい、ただただ君と見たいな。飛びすぎる季節の中で巡り合って恋をした、汚れたて汚れた過去だけど、君と会う時は仇の魔法、俺の過去は何も知らない、だけど俺を見てくれる君にどんどん惹かれて止まらない、二人の恋は